食べ過ぎたおやつの時間となりました。おやつを感謝して、イエス様の名前によってお願いします。アメン。じゃあ抹茶カフェオレですね。いただきます。はい、ちょっと今日はカステラが最後ですね。今日夕方買ってきました。抹茶大福餅ですね。と平気パイですね。はい、抹茶で大福と抹茶カフェオレです。カフェオレというか抹茶フェルですね。フェル、もう6時前ですね。6時15分です。はい、今日はどんよりしてますけど、湿度は70%、65% 切ってますね。これは9度、30度いってませんけど、今日は最高28度、29度か。昼まで28度でしたですね。はい。まあ、クーラーないと。ちょっと寝苦しいかなという思いもしますけど、はい、今日は昨日飲みついての今日は69ですね。何時に寝落ちしたかな。10時から11時かな。ちょっと上げることできなかったですね。昨日は6時帰りで、会社でのコーヒーを買いに行きましたので少し時間取りましたですね。前まで800いくら、880円かな。もう31円のとりあえずですね、990円。翌日ね、31円ですね。もう1000円ですね。わあ。足がちょっとしびれが立つことできないですね。もう以前の歩けますかっていうのを思い出しますね。歩きやめられますけど、しびれ痛みが1週間、よくならないですね。なんか体が冷えると腰も精肉コーナーは冷えてるんですので、入るべくなるべく雑貨コーナーはまあそこまで冷えてないですね。はい、痛みもどうかなとかといって難しいですね。暑かったら暑いでか、腰から来てますけど、なかなか、
もう手術して10年以上経ちますけど、はい、今週は、先週もですけど、先週いっぱいです。先週からですね、ちょっとこの腰のしびれの痛みですね。今日は右側ですね、右側行ったり左側行ったり、なかなか腰の具合で、はい、マスタートです。マスタートの、食べ過ぎだな昨日は、昨日の夜は食べないで、今日の朝食べ過ぎだな、今晩遅くなりましたけど、今日は夕方ですね。はい、食べ過ぎだな、おやつでした。マスタート、このまた YouTube チャンネル登録、またコメント、いいねボタンとよろしくお願いいたします。また聖書を学びたいというお友達も募集してますので、よろしくお願いします。次回の、こんばんは、食べ過ぎだな、でお会いいたしましょう。マスタートでした。今日は、こんにちは、もうこんばんはですね。6時になろうかとしてます。マスタートでした。将棋のやつ、パシンブルズ、シャロム、シャロム、シャロム。